伝統的な編み込み模様、立体的なアラン模様、繊細な透かし模様などがある棒針編み。身近なファッションにも取り入れやすい表情豊かな編み地には、いつの時代にもフィットする不思議な魅力があります。それでは講座でどのようなレッスン動画をご覧いただけるか見ていきましょう。作品写真に続く作り方ページには、その作品を作るための大切な情報が詰まっています。ページの上には、材料・用具に続き出来上がり寸法・ゲージ・作り方のポイントが書かれています。フランス式の持ち方です。左手にこのように糸をかけ、人差し指を立てて糸を張ります。針を軽く握り、親指は上から押さえます。右手も針を軽く握って持ちます。糸玉の方の糸を人差し指にかけ、3倍に取った糸を親指にかけてピンと張ります。下から青を渡して3目、模様の影響がないところで糸を足し、糸端は編み地の裏に回しておきます。2本の糸端は最後にとじ針を使って表に響かないように編み地にくぐらせて始末します。アイロンは編み地から 2,3 センチ浮かせて蒸気だけかけるようにします。ゆっくりと動かし、編み目の中にたっぷり蒸気が入っていくようにかけましょう。向こう側は一目内側が裏目になっているので、針を入れるところに気をつけます。完成した作品を実物大製図用紙の上に置き、4回目の写真を提出してください。棒針編み入門課では、10の編み方を学び、小物からウェアまで5つの作品作りで編み物の基本を習得します。最初の課題作品はハンドウォーマーです。表目の編み地に裏目で雪の結晶模様を描いていきます。表編み、裏編み、透かし模様について学んだ後、交差模様の帽子を作ります。基本の交差模様の交差する位置や間隔を変えることで、ケーブル、ハニカム、ダイヤなどいろいろな表情の模様になります。帽子が出来上がったら、ノット編み、滑り目の模様、引き上げ模様、横糸渡しの編み込み模様、縦糸渡しの編み込み模様、ドライブ模様に取り組みます。この講座では作品以外に編み地を作ります。基本の編み地作りをすることで、棒針編みの約束事を理解できるようになります。棒針編み入門課最後の課題は、交差模様のベストを自分のサイズで編みます。終了時にはスタイルブックの編み図を見ながら、一人でも迷うことなく編めるようになることが目標です。